それではただいまより石井聡選手のインタビューを始めます。まず本日の試合を振り返っていかがでしたか？準備から、自分のやれることをやってこの試合に挑んで、やっぱ毎日どうやって勝てるかなって考えてやって、結果ベストを尽くしてやったんで、もう悔いはないですね。ありがとうございます、はい、対戦相手の印象はいかがでしたか？やっぱり、印象という一枚上手だったなと思います。ありがとうございます。プレスの方からご質問はございますか？1ラウンドに聞かされたシーンがあったと思うんですけども、はいはい、あれがやっぱりその後も大きかったですか？1ラウンド目は正直聞きましたね、パンチは、うん、はい、そのダメージを引きずった部分ってありました？いや、それはないです。頑丈なのがやっぱり自分でも取り柄だと思ってるんで。一番、京太郎選手、はい、強さとか、を感じた部分っていうのはどこでした？やっぱりそうですね、やっぱこううまさだったりとか、そのパンチが見えなかったりとか、そういうものがありましたね、はい。K1 ではこの先何か考えられているんでしょうか？自分自身もう今4試合やって、最後京太郎選手とやれたんで、京太郎選手も多分最後かなんか分かんないですけど、だと思うんですけど、こうやってやれたんで、もう僕は満足ですね、 K1 に関しては。はい、ではその K1 でこう得られたものってどういうものですか？やっぱり純粋に打撃の勉強もにもなりましたし、こうやって日本人で一番強い京太郎選手とやれたこと自体がやっぱり人生にとっていい経験になったというか、宝だと思いますね。はい、はい、ありがとうございます。他にございますでしょうか？お願いします。ボクシング K-1 とやりましたけども、はい、どうですか、そろそろその MMA に戻って、はい、その MMA の試合を本格的にこう続けていこうというような意向はあるんですか？続けていこうというか、去年の 6月の MMA 試合しましたし、あんまりそこ、取りだあのなんていうんですかね、そこ使われてないんですけど、次のMMA の試合も決まってるんで、別にその MMA をやめて K1 に行ったっていうのでは全くなくて、皆さんがちょっと誤解してるところかなと思います。何か今後も別の競技に挑戦するというのを考えてるんですか？はい、もうないですね。グラップリングはやりたいですね。でも MMA と MMA がメインで、あとグラップリングぐらいですかね。年齢的なものもあると思いますけども、はい、これから先 この格闘家としての目標というのはどこに置いてるんですか？MMA でもう一度勝負かけたいと思います。と思います。そのための、K-1 挑戦でもあったし、はい、他にございますでしょうか？すいません、先ほど石井選手の方から見てこの試合の意義を語られたと思うんですけど、はい、こういう K-1 の場で日本の舞台で こういう試合を見せられたことっていう、そういう格闘技界に対しての意義ってどういうふうに思いますか？その試合前は、なんていうんですかね、結果が出る怖さっていうか、やっぱ勝敗がつくもんなんで、純粋な怖さもありましたし、そういう中で京太郎選手という同級生の、思い入れのある選手であって、
やっぱさらに気持ちが入る部分もあったんで、そこで精一杯練習してきて、それはプラスになったと思うし、まあ気持ちで戦うといいますか、最後心で戦えたかなと思いますけどね、まあ、はい。あとその MMA やグラップリングの、まあ、舞台としてはどのあたりの大会とか、こう舞台とかはまだ言えない、まだ言えないですね、はい、わかりました、ありがとうございます。他にございますでしょうか。それでは最後に、はい、あ、どうぞ。それでは最後にカメラに向かってファンの皆さんへ一言お願いします。はい、K1 4試合、戦いましたけど、皆さん見ていただいて、応援していただいてありがとうございました。ありがとうございます。以上、石井選手のインタビューでした。ありがとうございました。